さちさん、はじめまして。はじめまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。私とさちさんは、共通のお友達が結構いるんですけれども、あのー私のスカイちゃんがね、がんになって、亡くなった後にさちさんは、Facebook でメッセージを送ってくださって、さちさんも同じような経験をしているということで、とても支えになりました。その時はありがとうございます。少しね、サチさんの経験とか、ちょっと聞きたいなと思ってるんですが、ちょっと自己紹介をしていただけたらはい。嬉しいです。はい。私は、おっしゃってくださったように中村幸と申します。日本で生まれて育ってるんですけれども、21歳の時にカリフォルニア大学のサンタクルーズにエクスチェンジプログラムで来たんですね。それがちょっと年バレちゃいますけれども、1984年だったんです。もうすごい40年以上前ですね。で、そのままそこのカリフォルニア大学を卒業して、で、アメリカで大学院にも行って、で、そこで出会った人と結婚をして、で、その人がシカゴで就職をしたので、シカゴに行って、もうずっとシカゴに暮らしているっていう感じなんですね。はい。で、長女が、まだ私が大学院生だった時に、生まれまして、で、それからシカゴに引っ越してきて、その引っ越してきたのが1992年だったんですけれども、で、娘がその3年後に2人目が生まれて、長女がエミ、2人目がミホ、で、さらに3年後に三女マヤが生まれて、その4年後に長男ケンスケが生まれました。なので子供は4人、はい、4人です。はい。で、私、大学院行ったんですけれども、もう子供が次々と与えられてしまったので、そのまま基本専業主婦のような形で、家にいて子育てと家事をしていました。私、クリスチャンなんですね。アミさんもそうですけれども、クリスチャンで、日本の方に、何か証、私の信仰の証を伝えることができたらいいなっていう思いがあったので、ちょうどインターネットが一般の人に広まり始めた1990年代の終わり頃、98年、1998年にホームページを始めて、で、それで自分の証、日々の生活の中での証とかを書くようになってたんですね。で、そんな感じでやっている中で、次に、翻訳の本もね、そのいい英語の進行書ってたくさんあるので、翻訳して紹介したいなと思って、翻訳もするようになり、今は肩書きとしては翻訳者みたいな感じで翻訳をするようになりました。うん、それ以外には、JCFN、Japanese Christian Fellowship Network っていう、海外でクリスチャンになった日本人をサポートする働きにもずっと関わっています。で、あと、10年ぐらい前からは、スピリチュアルディレクションって言って、他のクリスチャンの方のスピリチュアルジャーニーにアカンパニーするっていう、お話を聞きながら一緒に歩んでいくっていう、そういう働きもするようになっています。それが私のバックグラウンドっていうか、自己紹介になります。じゃあ4人のお子さんは今、年齢はみんなはい。一番上がもう34歳になっちゃったのかな。なっちゃったとか言うと本人は驚くでしょ。怒られてしまいますけれども、独身でシアトルで音楽の先生をしています。はい。で、2番目の娘が、癌で亡くなった21歳の時にうん。亡くなったんですけど、で、亡くなったのが2016年でした。で、3番目の娘は今27歳かな。ロースクールの、ファーストイヤーのロースクールで、もう勉強でヒーヒー言っています。で、長男が24歳かな。4歳で大学院でロボティクス、ロボット工学を勉強してます。皆さん優秀ですね。いやいやいや、じゃあ、2016年に美穂ちゃんが、はい。天国行ったっていうことなんですけども、その、がんが発覚するまでっていうか、そのちょっといきさつを教えはい。ていただけますか？はい。えっと、美穂はもともとっていうか16歳ぐらいの頃からうつで結うん。構苦しんでたんですね。何度か入院もしたりとか入退院を繰り返して、高校は卒業して大学にも行けたんですけれども、大学の1年目でやっぱりうつが大変になってきて、もう学校休学して自宅に帰ってきてたんですね。
2014年かな、帰ってきてたのが。で、まあ自宅でうつの治療を受けながら療養という形だったんですね。で、だいぶ良くなってきて、で、2015年の春に、まあかなりうつも回復してきて、これからようやくあの子も元気に頑張ってくれるかなと思ってたんですね。で、長女の誕生日が4月だったんですけれども、長女がその頃ニュージャージーで音楽の先生していて、誕生日にサプライズで訪問しようと娘、美穂が言って、で、美穂と父親が2人でこう車でシカゴからニュージャージーまで行ったんですね。で、そのニュージャージーに行く前から、なんか最近背中が痛いんだって娘が言ってて、筋肉痛かなって、犬をレスキューでアドプトしたばっかりだったんで、よく犬とこうやって引っ張りっこして遊んでたから、それで筋肉痛かななんて言ってたんですよ。で、私もまあ湿布貼ってあげたりとかしてたんですけれども、まあそんな状態の中で車一晩運転してニュージャージーに行って、そしたらニュージャージーに行ってる夫から電話がかかってきて、美穂が背中がものすごく痛いと言って泣くから ER に連れて行ったって言うんですね。で、まあ、どうなるかわかんないけど、また連絡するって言われて、で、その後また数時間後に電話かかってきて、リンパ腺、リンフノーズが腫れてて、これは感染症ではなくて悪性リンパ腫かもしれないって言われて、で、すぐにシカゴに帰って、シカゴで病院に行きなさいって言われたから、もうすぐに帰る、こっちに戻ってくるよって言われて、で、まあ、また彼は戻ってきて、で、すぐにシカゴ大学の大学病院に行って入院したんですね。で、入院していっぱい検査を受けて、数日後に分かったのがメタスタティックキャンサーだって言われて、ただ原発オリジンがどこかは分からないけれども、これはもう転移をしている。だから、じゃあステージで言うと何なんですかって言ったらステージ4です。まだ20歳のお嬢さんなのにステージ4。うん。でも遠隔転移の背骨に、骨に転移があって圧迫骨折うん。があったんですね。あ、そうなんだ。うん。それで、でも、で、結局、スキルス胃がんっていう胃がんだったんですけれども、スキルス胃がんって普通の胃がんとは違って、胃の内壁の奥の方に広がるので、胃カメラで見ただけではすぐにわからないんだそうなんですね。で、それで最初に一通り検査した時にも見つからなくて、で、結局1ヶ月後にようやくその胃の奥の方にあるスキルス胃がんで、でも日本では結構若い日本人の女性のスキルス胃がんって多いらしくて、で芸能人とかアナウンサーだからの方とかでもなって亡くなった方が何人かおられて、結構日本ではよく知られてるがんだったらしいんですけれども、私は初めて聞いたので、もう何のことだかわかんないみたいな、そこから始まりました。じゃあ、胃から始まったがんってことですか？そう、オリジンは胃で、見つうん。かった時にはすでにもうリンパ節にも行ったし、背骨にも行ってるっていううん。感じでした。その最終的に、ダイグノースされた時の、幸さんはどのように受け取りました？そうですね。ちょうどそれが分かったのが4月の5日、その年のイースターの日曜日だったんですね。で、その前の週に私3月の末にちょうど南カリフォルニアにスタンドウィメンズっていう女性カンファレンスがあって、はい。そこに行ってたんです。その時ちょうどスピーカーとして招かれていて、お話しさせていただいて、で、その時にちょうど美穂の話題を私出してたんですね。神様にずっと祈っていると。で、祈りの中で神様から、私はあなたの祈りもずっと聞いているし、痛みも苦しみも分かっていると。でも、もしあなたの願いが何も叶わなかったとしても、それでも私はあなたに十分かって、Am I enough for you? って神様に問われた気がしたんですね。で、その時に私は、はい、You are enough for me って答えたんですよ。それが娘が癌になる前だったんですね。で、そういう話をして、そのメンタリティで戻ってきてたんですね。だったので、その後にまさかいくらなん、うつが治らないかもしれないって語られたとは思ったけど、まさか癌になるかもとは思ってなかったんで、大変ショックではあったんですけれども、でも、心がある意味定まってたっうていうん。部分はありました。うん。その時に家族には、まあ子供たちはね、まだ若かったと思うんですけども、どのような話をしましたか？
そうですね。まあ、正直に言うしかないっていうか、何しろね、美穂は家に帰ってきて、家でがんだと言われて闘病生活が始まって、まず圧迫骨折があったので、最初は放射線治療で、その骨の方を、あの、治療したんですね。で、朝早くから行かなくてはいけなくて、その時、まあ、長女はニュージャージーで仕事していましたけれども、三女は高校のシニアだったんですね。で、長男は中学のジュニアハイスクールのシニアで、これからハイスクールに行くっていう、そういう年齢の年度末ですよね、4月っていうのは。だからね。2人ともプロムとかいろんなイベントのある楽しい時期だったんですけれども、急にお姉ちゃんががんだっていうことになって、で、ママも忙しくなると、毎朝、何度も朝早くから病院に連れてって治療を受けさせなくちゃいけないし、ちょっといろいろあるけれども、一緒に頑張ろうねっていうようなことを子どもたちには話しました。うん。でも美穂ちゃん本人はどんな風に受け止めたんですか？一番最初にドクターからがんだって言われた時はやっぱり泣いてましたけれども、でもびっくりするほどうん。受け入れてるっていうか、多分ね、やっぱりピンとこないんだと思うんですよね。そのそのステージ時まだ20歳ですよね。なんです。うんうんだから結構前向きで、いや、自分は打ち勝つって言って、うんで、犬もちょうどね、アドプトしたばっかりだと言いましたけど、犬がいたから犬にもすごく慰められていたし、すごくメンタルにはいいところにその頃彼女はいたので、頑張ってました。とても、こ放射線治療を受けて背骨を支えるためのコルセットとかつけても、一生懸命お化粧したりおしゃれして、コルセットつけながらも頑張って生きているっていう、そういう感じで、彼女はとても前向きだったので、それには私もとても助けられましたでうん。それで治療はどれぐらい？すね。まずは背中の方をやって、その後でキモセラピーが始まりました。で、キモセラピー、最初の頃はまだそんなに副作用出ないので、まあまあ頑張れていたんですけれども、そして最初の頃は非常によく聞いて、ある意味、みるみるがんが小さくなっていくっていうか、ナンバーもどんどん下がっていって、これはいいかもっていう感じで、最初、お医者さんはね、もうとてもアドバンストキャンサーだから、少しちょっとやそっとナンバーが良くなっても、完治は無理ですよとか、それもし完治したら私は論文が書けますよなんて、そこまで言ってくれて、と思ってたんですけど、でもとても良かったんですよね。最初のうちは薬がよく効いて、それで秋頃になって、娘がやっぱりキモセラピーの副作用がだんだん辛くなってきた頃に、少し治療を休みたいって言い始めて、で、ドクターに相談したら、よく効いているし、もうかなり小さくなってるから少しじゃあ休もうか、うん。ドクターも言ってくださって、それで2ヶ月、治療を休んだんですね。で、休んでる間は、もう絶好調で旅行に行ったりとか、楽しいこと、いろいろすることができた。でも、やっぱり休んだことで、がんがわーっと広がってしまって、もう12月の初めぐらいから、腹水ですか、溜まって、呼吸が、もう肺や心臓が圧迫されてって、入退院を繰り返すようになって、もう12月の末からはずっと入院だったんですね。で、肺にカテーテル、両方の肺にカテーテルを通して、その溜まった水を抜けるようにして、あと心臓の周りの膜のところにも水が溜まるので、そこにも穴を開けてチューブを通して水を抜くっていう、そういうプロシージャーをやって、で、喉にも転移、食道にも転移したので、そこにはステントを入れて、でもう、がんの治療じゃなくて、その副作用に対処するためのプロシージャーが次から次へと来て、それでもう12月の末から2月の頭までずっと入院していたんですね。2月の初め頃だったかな、お医者さんに、もうこれ以上治療はできないって言われて、で、最初の時点では家にも帰れないかもしれないみたいな感じだったんですね。で、もうこのまま家に帰ってくることもできずに死んじゃうなんて絶対に嫌だって思って、皆さんにも祈っていただいて、そしたら、なんかふと調子が良くなった時があったんですよ。そしたらお医者さんも、今だとばかりに退院していいですよっていう感じで、もう翌日退院して、で、あの、
家庭で、家で、自宅で、ホスピスケアを受けるっていう、そういうオプションがあって、それをもう病院側があっという間に手配してくれて、もう私も何にもわかんない。初めてだから何にもわかんないんですけれども、なんか担当の人が来て全部手配して、で、もう退院するときに合わせて、病院用のベッドだとか、いろんなモニターだとか、酸素ボンベみたいなのだとか、いろんなものをわーっと運び込まれて、もう自宅で、そのホスピスケアをすると。で、ナーシングチームみたいな、RN とか、そういう方たちも来て、お薬のことも教えてもらって、で、自宅でのホスピスケアが始まったのが2月の半ば頃だったでしょうかね。で、まあ、ホスピスケアなんで治療はしない、その痛みに対処するためのは薬は、あげるけれども、まあ、治療はしないと。あと、その頃も、その喉にもがんが広がっていて、口で食事がほとんどできなかったので、あの、胃じゃないな、腸に穴を開けてチューブを通して、もうフィーディングチューブで、食事をとるっていうか、まあ、リクイッドフォーミュラをやっていた、そんな感じだったんですね。で、薬をあげるのも、私の役目だって言われて、薬のあげ方も教えられて、こう薬を砕いて、フィーディングチューブに入れてっていう、そういう作業を毎日やって、あとその肺についてるチューブから水を抜くのも私の役目で、それのやり方も私学んで、まあ、ナースじゃないのに、そんなこと私がやって失敗したらどうしようって最初は怖かったんですけども、でもその作業を3週間やらせてもらったことは、私にとってはすごい良かった。すごく娘と親密な時間をね、過ごすことができたので、結局自宅での療養っていうか、ホスピスケアが3週間だったのかな。3月の5日に亡くなりました。でもその時、家族全員、そのニュージャージーの娘も、その大学、ボストンの大学に行ってた三女もみんな帰ってくるのが間に合って、娘は、美穂は、あたくもみんなが戻ってくるのを待つように頑張ってくれて、で、全員が揃ったところで最後の息を引き取った感じでした。じゃあ、タイミング的には最善な、ね、みんな家族と一緒にいる中で、ね、はい。天国に行ったっていううん。ね、それもうん。神様がきっとプランしてくれたんだと思うんですけども、美穂さんはひどくなる前にいろいろ旅行に行ったりとかね、またそれもすごい家族の思い出作りになったと思うんですけども、戻ってきて治療を休んだ後に、すごく悪くなっちゃったということに関しては、タチさんがどんなふうにお話をしてました？まあ、私としてはやっぱり、あいや、治療を休ませるんじゃなかったっていう思いがありました。で、本人の中でもそういう思いもあると同時に、でも治療を休んだおかげで、その2ヶ月間は楽しい時間を過ごすことができたから、それでよかったっていうふうに本人が言ってくれたんですね。で、あまり彼女は自分が死ぬみたいなことは口にはしていなかったです。ただ、神様が、I haven't forgotten my daughter, ミホ I will heal you って語ってくださったっていうふうに言ってて、ただそのヒーリングが、フィジカルヒーリングかどうかはわからないけれども、でも神様が My daughter, ミホって言ってくださってるっていうことは話してた、彼女が言ってたので、彼女が本当に神様に愛されている神様の娘だ、イエス様の娘だっていう、そうん、のアイデンティティをずっと話さないでいてくれますようにっていうのが私の願い、祈りでした。で、彼女は本当に最後までそこに留まっていたなって思います。やっぱりね、自分の娘とその死の話をするっていうのはとても難しいと思うし、私も死ぬっていうようなことは、スカイとは話はしなかったですね。うん。死ぬっていうことのオプションを私の中にはあまり、考えてなかった。もう本当最後の最後まで、絶対大丈夫っていう、なんかすごい信じてたものがあったので、不安の中にいないように、うん。すごくピースフルな環境っていうか、ピースフルな思いをすごくスカイに与えたかったなっていうのはあって、うん、本人も、I can do all things
うん。through Christ who gives me strength っていうことを毎日言っていたので、すごくこう支えられてる感っていうのはきっとあったんだなと思いますね。私も娘とは、本当に最後の最後まで、生き延びるつもりでいたので、逆に私はそのホスピスケアしてても、これは長丁場になるから、マラソンだから、ちゃんと自分の体力も温存しなくちゃっていうぐらいの気持ちでいたんですよね。で、うん、後からそのことを思い出すと、いや、本当にあれで最後になるんだったらもう私一睡もしないでずっとそばについててあげればよかった。寝ちゃってた時間が惜しいって今になっては思うんですけれども、でも本当にそのぐらい私もずっとあの子と戦い続けるつもりではいました。うん、ただ、覚えているのは、その一旦ホスピス病棟に入院してかなり悪くなった時に、彼女が私にもう薬が強くて朦朧とする意識の中でこのまま私のこうマインドも薬の影響でディトリオレイトしてもう体もダメになっちゃったら私はもう早くイエス様のところに行きたいから行かせてって私に言ったことがあったんです。で、うん、いや、私はまだあなたを話すつもりはないし、あなたはまだまだ生きるってうん、アファームした。でも、その時に、でも、もしあなたのこの地上での命が終わったら、あなたはどこに行くのか分かってるよねって聞いたら、彼女は力強く、うんってうん、言ったので、彼女も自分が行うん、く場所は分かっているっていう確信も、それもあったし、ある意味、あんまり口にはしなかったけれども、彼女もレディーではあったんだろうなと思っています。母親としてはすごい慰めだよね。うん。私も自分の家が病院になってホスピスでね、ナースになって、アミチンゲールって自分のこと呼んでた。自分の娘のために、なんかすごい、何でもやろう。うん。こんな、ね、フィーディングチューブにご飯を入れたり、薬をと、あれし、ね、刻んで、もう本当言ってたこと同じことやりました。娘を救いたい気持ちうん。っていうので、何でもできるようになっちゃいますよね。本当そうなんですよね。で、そんな母親を娘が見て、とても頼もしそうに見てくれて、うん、ママと一緒にこういうふうに、私がフィーディングチューブやってたり、薬刻んで入れたりしてると、ママとこうやってると、I feel smarter って言うんですよ。自分も賢くなった気がするって。で、え私、あなたそこに座ってるだけでやってるの私だよって、で、二人で笑ったりとかして、もう本当にその時間がとっても親密で大切で、その時間が与えられたことは本当感謝だったなって思えるんですよね。うん。病院でね、あまり人が来れないところにいるよりも家でね、うん。そういう時間を過ごせるって本当に私も良かったなってすうん。ごく思う。うん。そうですよね。ずっと夜も、いつも私か夫がずっと彼女のベッドのそばで寝るようにしていて、で、犬もいて、犬がよく彼女の足元に登って一緒に寝てましたしね。すごいイモーショナルサポートドッグですね。本当そうですよ。ううん。ちも、スカイちゃんが亡くなった後に、イモーショナルサポートとして、うん。うちの上の娘のために、レスキューのドッグを、うん。ゲットしたんですけど、全く、泣いてようがなんだろうが近くに寄ってこなくて、全然イモーショナルサポートにならなくて。まあでも、いるだけでね、なんね。か、うん、うん。心はね、ちょっと癒されますよね。そして、美穂ちゃんがね、亡くなってから、まあ、グリーフが始まると思うんですけれども、まあ、日本語で喪失とか、まあ、失うとか、ロスとか、そんな風に、言うと思うんですけども、まあ、なかなかグリーフっていう言葉をね、そんなに一般化されていないと思うんですけども、その、幸さんは美穂ちゃんが亡くなってから、どういうふうにグリーフと向き合っていきましたか？まあ、やっぱり家族がいた、その他の子供たちもいたっていうこともあって、自分のグリーフに浸っている場合ではないみたいな部分もあったかなって思います。やっぱり、大学に進学したばかりの娘と、高校を始めたばかりの息子がいて、彼らにも彼らの人生があるから、自分のシスターが死んだから、自分たちはなんか日陰者のように生きていかなきゃいけないみたいに思ってほしくなかった。だから楽しいことがあれば楽しんでもいいし、面白いことがあったら大声で笑っても構わない。
でも悲しい時には泣いてもいいし、お姉ちゃんが死んじゃったんだよって怒ってもいいんだっていうことを、まず子供たちにはそのことを知っててほしいってすごく思ったんですね。なので、私自身もそれを実践しなくちゃいけないと思って、悲しいと思えば泣いたし、面白いことがあれば大笑いしたし、で、家族で楽しいことを計画してもいいって子供たちに伝えたかったから、夏休みには旅行を計画したりとか、その美穂が亡くなった直後の夏休みとかですよね。そういうふうにしていましたね。なんでしょう。私の中で、こう自分の中に湧いてくる感情は、それがどんなものであっても否定しない、受け止める。悲しみであっても、怒りであっても、また楽しいと思う感情や喜びがあったとしても、全部それは否定しないで受け止めていく。で、これは美穂が亡くなる前から学んでいたことだったんですけれども、その悲しみと感謝、その悲しみと喜びは共存できる。悲しいことがあったからといって感謝できないわけじゃない。悲しみの中にも感謝だな、ありがたいな、嬉しいな、楽しいなと思えることもあるし、逆に楽しいなと思うことの中にも悲しみを感じることがある。例えば、その娘が亡くなった年の夏は、その三女を連れて日本に旅行に行ったんですね。で、北海道の方に、東北とか北海道の方回って、まあ、その三女は大学1年生になった時に姉が闘病してたから、何度も何度もシカゴに帰ってきてくれてたんですよ。普通、大学1年生って言ったら新しい生活に慣れて、自分のことでいっぱいいっぱいのはずなのに、何度も帰ってこなくちゃいけなくなって、挙句にお姉ちゃん死んじゃって大変だったなと思ったので、彼女をねぎらう思いも込めて、私と夫と娘の3人で旅行して、で、その時に、楽しいんだけれども、美穂がいないっていうことが、やっぱり何かの折に感じられて、こ楽しいのに悲しい。でも悲しいと思うことの中に、やっぱり喜びや感謝もあるっていう、すごく不思議な、その感情って一個一個がコンパートメンタライズされてるんじゃなくて、こう混ざり合ってるんだなっていうのをすごく感じて、だからそれをそのまま受け止めてあげようって思ったんですね。自分の感情もそうだし、子供たちの感情もそうだなって。まあ、そんな風に、受け止めるところから始まったかなって思います。グリーフっていうのは、喪失感をうん、抑えたら絶対ダメだって本当にすごく思ってて、私うん、も。そういう思いをプレスして出さないようにすると、その後にどっか違う方法で、例えばストレスとか病気とか、うん、そういう形で出てきてしまうので、本当に泣きたい時は泣いて、うん、笑いたい時は笑って。うん、でも、残された家族っていうのは、なんか最初はね、多分、こんな楽しんじゃっていいのかなって、ちょっとなんていうの、サバイバーズギルトみたいな、はい。あるじゃないですか。はい。で、こういうのもきっとあったと思うし、で、特にね、子供たちはいろんなとこで、いろんな日々の生活で思い出すことってすごくいっぱいあるじゃないですか。うん、もううちなんかは特にね、彼女が大好きだった食べ物のお店とか、うん、映画とか、うん、歌とか、まあ、本当に思い出すことがいっぱいあって、その思い出す時、それをもちろんなんかちょっとメソメソしたりすることもあれば、なんかあんなこともしたなって思い出して笑うこともあったり、うん、うん、それが一つ一つがグリーフうん。だと思う。ね。で、思い出すことイコールどれだけ私たちがね、娘を愛してたかっていう、そのなんか現れだなってすごく思ってますね。私もそう思います。彼女がいなかったことにはしたくない。彼女はうん、確かに生きていたし、今も生きている。この地上じゃないけれども、イエス様のところで生きているんだ。その彼女の存在をなかったことにはしたくない。時々ね、お子さんは何人ですかって聞かれたときに、はい。一瞬、3人って言った方がいいのかな、それとも4人かなって一瞬迷うんです。私もありますよ。ありますよね。でもうん。私も基本4人ですって言うようにしていて、で、年齢聞かれればちゃんと何歳何歳で2番目はもう今天国にいますみたいに言うようにしてます。いなかったことにはしたくない。うん、すごいその気持ちわかります。その質問されると、二人いたんだけどね、みたいなうん、感じで、なんか、なんか、ソーブストーリーみたいにうん、言うのも嫌だな、みたいな、聞いてくる人が、Oh, I'm sorry ってなるじゃないですか。で、周りの人は何て言ってるかわかんない。
私たちにどういうふうに声をかけていいのかわからない。で、例えば母として、周りの方がね、その娘を亡くしたっていうことに関して、例えば、すごく言われて嫌だったこと、または、こういうふうに言ってくれたら嬉しいよみたいな、うん、そういうアドバイスっていうか、そうですね。うん、言われて嫌だったことは、私が自分の感情を素直に表現すると、でもって言われるのが私は嫌だったんですね。でもって言って、でも今美穂ちゃんはもう痛みも苦しみもないところにいるんだからとか、まあ私の目をポジティブな方向に向けさせようとしてくれてるのはわかるんだけれども、でも何か私が言うたんびに、でもって言って私の感情を否定しないでほしいって思ったのはすごい覚えてます。私が辛いんだ、悲しいんだ、納得いかないんだって言ってるなら、そうだよねって受け止めてほしいなって、その時すごく思いましたね。あと、やっぱり、腫れ物に触るように、美穂の話題を出さないようにしているのも嫌だったんですね。で、泣いちゃいますよ、どうしても。美穂ちゃんって名前が出てきたら泣いちゃうんですけど、泣いてもいいんです。泣かせてくださいって。泣いてもいいから一緒に美穂の話をさせてください。聞いてください。あなたの覚えてる美穂のことを私に教えてくださいっていう、すごくそういう思いがあったので、だからもし周りにお子さん亡くした方がいても、そのお子さんの話題避けるんじゃなくて、ね、思い出話を一緒に、ね、してあげる、聞かせてあげる、聞いてあげる、そういうのがいいんじゃないかなってすごく思います。そうですよね。なんうん、か母親として、お友達とかがね、スカイちゃんはこうだったねとか、ね、嬉しいですよね。うん、そうなんですよ。はい、そうなんでよりも。す。ううん。ん。幸さんは今、でもその翻訳者とかいろいろな形で活動していらっしゃると思うんですけども、幸さんのその強さ、やっぱり娘を亡くすっていう大きなそのロス、えを経験した中で、どうやってその前に進んでいこうっていううん。強さ、力を幸さんは受けていますか？うん。一つはやっぱり、まあ、御言葉を通して語ってくださる神様から、やっぱり直接いただく力。御言葉には本当に何度励まされたかわからないし、祈るということも私の中ですごく変わったんですね。今はもう何も言うことがなくても、神様の前に出て行って、そこでゆっくり休ませていただくみたいな、そういう祈りが変化したっていうことも多かったです。あとうん。は、コミュニティも与えてくださった。コミュニティを通しても神様の愛っていうのは知らされる。家族であったり、教会であったり、クリスチャンの友達、ノンクリスチャンの友達、ね、クリスチャンであるなし関係ない、もう本当に私のことを、気遣ってくれる友人たち、そのコミュニティの中に入っていくっていうことは私にとても力をくれたなって思います。やっぱり最初の半年ぐらいはあんまり人と話をしたくなかったんですよね。もう自分一人で美穂のことを考えていたかった。で、その時の私にはその時間は必要だったと思うんですよね。私自身のそのスペースが必要だった。でも、私の主治医からも、半年過ぎてもそんなだったら良くないから、半年過ぎたら絶対外出ていて何かしなさいって、患者さんにも言われて、それで、美穂がまだ生きていた頃、私、翻訳が仕事じゃないですか。いつもパソコンに向かって座ってるので、運動不足になりがちだから、お母さん、絶対運動してよ、ママ、運動してよって、もう生前私にすごい言ってたんですね。娘が亡くなって半年ぐらい経った時に、パーソナルトレーニングを始めて、パーソナルトレーナーを頼んで、週に2回、ジムに行って運動するっていうのを始めたんですよ。で、そのパーソナルトレーナーがアルゼンチン人のおじさんというかおじいちゃんで、まあ明るいんですよね、ラテン系で。で、必ず、週明けには、週末何したどんな楽しいことしたって聞くんですよ。で、私は、いや、別に教会に行っただけでとかっていう、そうと言うと、彼は、あ、そうか、僕はワイフと一緒にディナーに行って楽しかったんだとか、友達とどこそこのコンサートに行ったんだって言うんですよ。で、だんだんそれを聞いてるうちに、
次は私も何か言えるようにしようと思って、ね、夫と食事に行ったりとか、子供と映画を見に行ったりとか、何か活動するようになった。このアルゼンチン人のパーソナルトレーナーは私、美穂からのギフトだなって思ってて、この人がいてくれたおかげで、少なくとも家族以外とも会話をすることができたし、外に出て行こう、何か楽しいことを私もやってやれって思える気がした。で、そうやってこう、外に出ていくことができたのは良かったなって思っています。私もね、スカイちゃんが亡くなった後、いろいろ、あ、これスカイちゃんがくれたギフトだなと思うことが本当にいっぱいあるんだけど、うん、そういうふうに見れるっていうこともね、大きなステップでもあると思うんですよね。ね、亡くなった娘たちから、うん、もらったギフトによって、うん。ね、前に進んでいけるってすごく、やっぱそこからもすごく力をもらえてるし、もちろんポジティブなことばっかりではなくて、亡くなった後納得がいかなくて、もう大泣きしたことも何度も何度もあるし、今でも、なんならもう9年経ってますけど、今でも時々思い出してわーっと泣いちゃうことってあるんですよね。この悲しみ自体は多分一生消えない。一生消えないけれども、でもそれは悪いことじゃないと思っているし、それは私をある意味こうフォームしていく、私という人間を、この悲しみも持っている、この喪失感もある私として、特に最初の数年間ですね、やっぱりみんなが癒しを祈ってくれたのに、どうして助からなかったんだろうっていう思いは、やっぱりナギングクエスチョンとして私の中にどうしてもそれはありました。で、そのことについて、私は神様に問いかけることをやめなかったんですね。どうしてですか、どうしてですか、あなたが祈れって言ってるから祈ったのに癒されなかったじゃないですかって。恐れずに信じなさいって言ったから信じたのにやっぱり死んじゃったじゃないですかって。そういうもう率直な疑問とか不満とかも全部神様にぶつけていったんですよね。で、私のそういう話とかをこう定期的に聞いてくれる人がいて、月に1回会って、カウンセラーじゃないんですけれども、スピリチュアルディレクターっていう人なんですけど、会って、私がどんなことを感じてるか、どんなことを祈ってるかっていうのを毎月会って話して聞いてもらってたんですね。その中で私、その疑問もぶつけて、で、彼女が言っていたことが、そのスロークッカーってあるじゃないですか。で、そのスロークッカーの中に、あなたの中に出てくるもの全部投げ込んで入れちゃっていい。で、ゆっくりゆっくり煮込んでいって、煮込んでいって、で、時間が経った時に、そこの中にあるものを味わえばいいよって言ってくれたので、もだからこう、私も安心していろんな自分の出てくる思いをそのスロークッカーの中に入れて、こう神様の愛の中でそれを煮込んでいって、で、そうしている中で、私の疑問の答えは与えられないんですよね。なぜ死んだのかやっぱりわからない。なぜ癒されなかったのかっていうことに対する答えは与えられない。でも、C.S. ルイスっていう作家がいますよね。ナルニア国物語の。彼も奥さんを癌で亡くしていて、その奥さんを亡くした後に彼が書いた本があるんですね。Grief Observed っていう本なんですけれども。で、その中で彼が、私たち人間には神様が答えることのできない、つまり私たちが問いかけるけれども神様に答えられないことってあるだろうか。もちろんある。もし私たちがナンセンスな質問をするなら、それは神様には答えられない。例えば、神様、黄色とは丸ですか四角ですかって私たちが聞く。それはもうそんなのは答えようがない。で、私たちは自分の問いっていうのはもう聞く価値のある当然の問いだと思って一生懸命神様に行くんだけれども、神様の前にはもしかしたらそれは神様、黄色とは丸ですか四角ですかみたいなナンセンスなことなのかもしれない。私たちにはわからない。でもそんな時、そんなナンセンスな問いをしてしまう私たちのことを神様は叱ったり、あざけたりはしなくて、すごく優しい目で見てくれる。Child, you just don't understand. そういうふうに優しく見つめてくれるっていうふうに C.S. ルイスが書いていて、で、それを読んだ時にすごく慰められて、私もいろんなことを神様に問いかけて、で、答えが与えられないけれども、でも神様はこんな私を丸ごと受け止めてくださっていて、うん、認めてくれてるっていうのかな、愛してくださってる、受け止めてくださっているって、そういうことが分かっていったときに、答えが出ないということはもう私はバーダーしなくなった。それはそれでいいんだ。問い続けるかもしれないけど、でも答えが出なくてもいいんだ。神様は一緒にいるからって思えるようになったんですよね。
グリーフってね、さっきも本当今でも9年経っても大声で泣きたくなることがあるって、うん、本当その通りで、ね、時々津波のようにそのグリーフがね、襲ってくる時があって、I miss her ってうん、泣く時があって、うん、でも普通のね、波の日もあれば、うん、でもうん。それがさっきね、サチさんも言ったように一生、これはもう続くことだと思悲しい時には思いっきり悲しんでいいし、で、もし忘れてしまったかのように感じる日があっても、それう。でまたギルティは感じなくてもいいと思うし、そうですね。ね、うん、なんで私はもう悲しんでないんだろうって、そんな風にも思わなくていいし、そういう日があるならそれはそれでブレッシングだと思うし、そうそう。悲しんでしまう日も、まるで忘れたかのように自分の人生生きている日も、どっちもあっていいと思うし。まあ、このポッドキャストっていうのは No one fights alone っていうね、うん、タイトルがついうん、てるんですけども、本当にその美穂ちゃんがね、がんで戦ってる時に、時々は孤独に感じたことはあったとは思うんですけども、うん、うん。どういうところがすごく慰めになりましたか？うん、まず、闘病している時に、そのホスピスケアになった時、いつの間にか、そのワールドが周りに広がっていて、近所の奥さん、娘の友達のお母さんとかが聞いて、で、たまたま薬局で娘の友達のお母さんにばったり会ったんですよ。そしたら、美穂ちゃんのこと聞いたけど、何か私たちに手伝えることない、ご飯作って持っていこうかって言って、うん。で、あっという間にもうミールトレインみたいなのをやってくれて、その3週間、毎日ご飯持ってきてくれたんですよ。だから私はもう食事の心配はしないで、ね、他にも子供いると食べさせなきゃってなっちゃうんですけど、その心配しないで、もうただ美穂のことだけを考えることができた。で、やっぱりそういうふうに本当に、その人たちは別にクリスチャンの友達ではなかったんですけど、うん、まあ、クリスチャンの人も一緒にやってくれたけれども、もう信仰のあるなし関係なしにそうやって友と呼べる人たちが、このコミュニティが私たち家族のためにサポートしてくれたっていうことはすごく大きかった。本当に I wasn't fighting alone ってすごくそう思いました。うん、本当私もたくさんの人に支えられたなと思ってますけど、美穂ちゃんのね、診断されてから治療が始まって、そして結局何ヶ月バトルだったんですかね。11ヶ月ですね、診断から亡くなるまでが。うん。で、そんなような中で本当に感情のアップダウンのもあると思うし、そういう中で何かアドバイスというか、うん、自分が知ってたらよかったなみたいなこうととかん、シェアできますか？知ってたらよかったなっていうことではないかもしれないんですけれども、最初にがんのその診断を得たときに、この後どんな暗闇が私たち家族を待っているんだろうと思って、ってやっぱり思った。でも実際に闘病生活始めてみたら、助けがそこかしこにあったり、こう大変な生活の中にもやっぱりこう支えとなるものがあって、思ったより全然暗闇じゃなかったんですよ。うん。むしろ本当に周りの愛情をそれ以前よりも感じることができた。みんなに愛されてる、支えられてるっていうことを感じることができたし、その美穂自身も、その前は、癌になる前は、うつでずっと闘病してたじゃないですか。で、癌になった後、彼女が言ったのは、今私は癌になっちゃったけど、でも、うつだった頃よりも幸せって言ってたんですね。やっぱり皆さんの愛情、祈りや具体的なことによって支えられているっていう。だから、私たちもがんなんて聞くと、もうこの世の終わりみたいな気持ちになってしまうけれども、そうじゃない。神様は、まあ、このリスナーの皆さんが神様信じてるかどうかわからないんですけれども、でも、神様は私たちのことをずっと支えておられて、そして助けを与えておられて、私たちが本当に一人ぼっちで戦わないで済むようにしてくださる。人も与えてくださるし、何より神様ご自身が、イエス様ご自身がずっと私たちと一緒に戦ってくださる、支えてくださる、一人じゃないから、そのことを一番言いたいかなって思います。そうですね。幸さんが言った一言一言が、同感できるし、もしね、この聞いてる人で、誰かね、そういう闘病の、家族のケアをしてる人がいたら、また子供のね、ことね、小児がんで大変なとこにいる人がね、いたら、ぜひね、それを忘れないでほしいし、今日の幸さんの話から、勇気を受けてほしいなと思います。何か最後に言いたいことありますか？
こういうことがあった時に、やっぱり神様はどうして私にそんな仕打ちをするんだっていう思いになるかもしれないけれども、この世には戦いがあるんだっていうことを私すごく思ったんですね。神様の御心に反した悪いことっていうのもたくさん起こってると思うんです。戦争とか。それはこの世がやっぱり罪によって歪められている場所だから、戦いがある。だから私たちの身に降りかかる悪いことは、神様が私たちにそれを与えてるとは思わないでほしい。むしろ神様はそんな私たちを見て、私たちを支えて一緒に戦ってくださっているから、だから不安を感じないで、神様は味方だからって、うん、そのことを伝えたいかな。うん。そうですね。サチさんと顔を見て話すのが本当に今日は初めてなので、娘を亡くしてしまった母親としての、ストラゴっていうか、ストラゴの中にも喜びがあって、グリーフの中にも笑いがあって、そんな風に、同じ思いをね、してるっていうことを今日すごくうん。フェイスとフェイスでうん。話ができて、すごく嬉しかったです。私たちの始めた小さな、ポッドキャスト。これがね、誰かの支えになって、また誰かのアイディアになって、誰かの希望につながったらなと思ってうん。いるので、今日、サチさんが参加してくれたことを本当に心から感謝してます。ありもうお招きくださってどうもありがとうございます。お話できて本当に嬉しかったです。こちらこそありがとうございました。じゃあまた機会があったらどこはい。かで。うん。はい。またいいですね。どこかで。はい。ありがとうございあります。がとうございました。